銀座とぐらぐら揺れてぐらぐら揺れておっとっとっと左ギリギリスレスレを通って湖に到着いたしました。さあ湖が見えてきましたよ。さあお待たせいたしました。カバタンバスこの後元気よくダイビング。それでは元気いっぱいいきたいと思います。それでは皆さん準備はよろしいですか？はーい。それでは元気よくレッツゴー。さあカバタンバスそのままいきますよ。それではレッツ大デビュー大成功です。さあ湖にダイビングいたしました。では皆さん足元からお水が入ってきておりませんね。はい、というわけでさあ皆さんシートベルトは外していただいて大丈夫です。窓を開けたい方はこねて板板でここに大きなお山を作りました。凍ったところにはたくさんの水が溜まって現在の都に疲れてしまったダイナモッチが手をどっこ